ワン、ツー、スリー、フォー。あなたが工事湾に来たのは昨日のよ。レスキュー船としてやってきた。でもまだ小さいと思った。だからちょっとバカにしたでも立派なレスキュー船になった。エリアス、エリアス、勇敢なレスキュー船。工事湾に来てくれてありがとう。エリアス、勇敢な船、みんなを守る。安心あなたがいるから。エリアスは最高の友達さ。エリアスはナンバーワン、ツー、スリー、フォー、ファイ。もし海で迷ってしまったら工事湾まで連れて帰ってくれるのさ。イェイイェイ。その裏が投げされて終わりだと思った時、波を乗り越え現れたみんなのレスキュー船。よし行け花火。エ